おはようございます。デイ2、今の時間が、7時23分、今下ろしたばっかりです。今日も人が多い。まあそれでも今日も頑張っていきましょい。よし、寝っとるか。遠目から遠目よ。おっしゃおっしゃおっしゃ。遠目遠目ドロンパターンまだあるね。昨日とまるっきり一緒。横持ち横持ち始まって今26分、始まって3分、今までで最速かも。よいしょ。まだまだいます。いいバスと同じ40。誰がよくなったでんだかあの声は800やっと今日も銭が遠くと
3本目、いい魚やね。きれい。よし。よっしゃー。昨日のリベンジ成功。昨日ここで取れんかったっけね。